およそ500メートル先、左折専用レーンがあります。未来の私に託すメッセージ。100年先は手をつなごうね。別れ際に涙こぼすのも大きなものだね。言えないことがあなたに届けたい。Love Lady for Electric Heart。この先、一般道、一時停止待ち伏せエリアに注意してください。